いか、はあ、伝染雷鳴の時、起立、完成。親愛なる山柄、私の矢と花、そして私の愛を、あの一人せせむ旅人へ。少し休みますか。あまり時間はかけられませんよ。伝染雷鳴の時、行きましょう。私と取引して。伝染雷鳴の時。人類、伝染雷鳴の時、行きましょう。伝染雷鳴の時、起立。これは今まで楽園にいてこういった状況にはならなかったのに、他のエリアに到達したからか、それとも、いえ、いにしえの楽園に問題が発生した。誰？時間がないから説明してる暇はない。とにかくあなたのいるエリアを構築する記憶に不具合があった。同時にあなたの意識と自己認識も一定の影響を受けた。だからこれから先はあなたの常識を信用しないで。私の指示に従って進めば現実に戻れるから。どうしてあなたを信じないといけないの？信じなくてもいいけど、私の指示に従ってほしい。普通にそうした方が効率的だから。少なくともあなたが誰だか教えてほしい。私は見も知らぬ人の言葉に従いたくないわ。はあ。
知らない名前と馴染みのない名前。あなたにとってそう違いはないはずだけど。実験体、今あなたが目を向けるべきなのは自分の立場だ。知らない声、他の英傑、ヨルムガンダのメンバー、それとも。それに実験体という呼び方はある人を思わせる。今のは？え？行動開始。三つの通路。どうして？やっぱり私の推測通りだ。検出したエネルギー反応によると、そのエリアの転送装置にも異常が発生してるみたい。もっと近くに行ってもらえる？詳しいデータが欲しい。だけど私が指示を出すまでは軽率に転送装置を使わないように。ええ、分かったわ。行きましょう。それ以上転送装置に近づかないで。どうして？言ったはずだ、もう自分の常識を信用するなと。機能に変化はないけど、転送される目的地はかなり混線してる。つまりそこで異常に強い敵に遭遇する可能性がある。おすすめしないけど、転送装置の標識を見た感じ、これが一番安全なはず。急に現れて私を現実に連れ戻すといった相手を本当に信用できるの？やっぱり他の転送装置も観察してみましょう。ここなら問題はないはず。記憶の構造を見たところ、この転送装置の先は典型の場所らしい。典型数？ありえない、これは彼の刻印じゃないわ。それにこの転送装置、嫌な予感がする。やっぱり他の転送装置も観察してみましょう。行動開始。そこだ。データによるとそれだけが正常なエリアにつながってる。本当に？私からすると、これが一番問題のある転送装置に見えるけど。それは、あなたの常識がすでに通用しなくなり始めているからだ、実験体。データの測定結果は絶対的だ。早く、そのエリアから離れて。そうしないと、何が起きるか、誰にもわからない。この人のこと本当に信じていいの？やっぱり他の転送装置も観察してみましょう。行きましょう。え、どうして？博士、どうしてここに？にあげましょう。彼女の言葉は正しかったけど、彼女は一体何者なの？もっと堂々と私を見てもいいのよ。だって私もあなたを見ているもの。さあ、お互いをもっと知っていきましょう。行きましょう。電線雷鳴の時。できた。
行きましょう。いつだった。伝染雷鳴の時。伝染雷鳴の時。起立。自分の運命と向き合うと決めました。血圧、体温、心拍、バイタルサイン正常、観測を終了する。こんにちは、実験体。現実にお帰りなさい。この声、あなたがさっきの。ごめんなさい、あなたの姿は少しユニークだから気づかなかったわ。あなたは私の言う通りにした。どうして？その時の私の直感もあなたの示した道を指し示していたから。何の科学的根拠もない判断だ。だけど幸い、あなたはシミュレーション結果で最も生還率の高い道を選んだ。それでも 34.7% だけだったけど。 34.7%、 私にとってはすでに高い確率だけど、他の2つの生還率はどれくらいなの？高くても 30%。わかってる。あなたにとって何の違いもないかもしれない。だけどあれは確かにより安全な道だということをあなたは否定できない。 4.7% の違いしかなくても。ええ、あなたの意見には同意するわ。だけど見知らぬ人の指示よりも大多数の人は自身の判断を信じると思うわ。だから人類はいつも後悔する。ファーガソン脳域に作用するある反応の影響で、確かに個体それぞれは感性的で愚かな。いい。どうせ説明したってわからない。それって、今なら自己紹介してくれる？どこの誰とも知らないおせっかいさん？私はクライン。メビウス博士の助手だ。今は主に古の楽園の日常メンテナンス作業を担当してる。古の楽園のメンテナンス？ならあなたも英傑の一人なの？記録、楽園で発生した異常事態は実験体の視覚や論理的思考能力に回復不能なダメージを与える可能性がある。あ、いい。英傑じゃないのは分かったわ。なら、どうしてあなたはここにいるの？これが、私の仕事だから。見ての通り、私は、
メビウス博士が作った武装人形、あなたと同じ現実にいる存在だけど、私に対して継承とかいらない。クラインでいい。はじめまして、クライン。私はライデン・メイ。効率的に言えば、あなたが自己紹介をする必要はない。あなたが楽園に入った瞬間、私は最高レベルの警報を受け取ったから。誰も後継者として入ってくる律者がいると想像しなかった。私が楽園に緊急メンテナンスをしていなかったら、あなたはその防御措置を見ることになってたかもしれない。その話を聞いて、私はあなたに礼を言うべきなのかしら。うん、どういたしまして。他に質問がなければ、実験体、あなたのこれからの仕事について話す。仕事？うん。私の初歩的な推測になるけど、今あなたが遭遇した異常現象は、楽園が律者に対する拒絶反応だと考えられる。これは通常、生物学で使われる言葉だけど、そう話した方が、より早くこの状況を飲み込めると思う。そして、その異常を修復するために、あなたには楽園のデータ収集に協力してほしい。どうして？今、楽園にいる後継者は、あなた一人だけだから。そうだとしても、断るわ。別にそんなことをするために、この古の楽園に来たわけじゃないもの。え、断る。どうして？なぜあなたは他人の要求を断ることができるの？え？普通引き受けて時間通りに終わらせるんじゃないの？たとえ相手の考えが変わって全部やり直しになっても断っちゃいけない。そうじゃないの？あなた地獄で暮らしてるの？とにかく、それらの異常は大した妨げにはならないし、あなたを助ける筋合いもないわ。もし、あなたの探索が今までのエリアだけにとどまるなら、そうなるけど、わかった、大丈夫。自分で何とかしてみる。待って、クレイ。ん？今までのエリアって言ったわね。それって、楽園にはまだ私がたどり着けてない場所があるってこと？うん。だけど、今の楽園は、ますますカオスになってる。異常を完全に修復するまで、従来エリアの安全性を保つことで、精一杯。それなら、クライ、協力するわ。え？楽園の深いところに行くことが、もともと私の目的の一つだから。だけど、異常の修復が私にとって何の役にも立たないと気づいたとき、協力もそこまでよ。大丈夫。それで十分。ありがとう。それで、どう協力すればいいの？あ、これを。
これは？大丈夫。位置は大した問題じゃない。その機能に影響はしないから。説明するのは少し難しい。楽園の中でのみ使用できるコンポーネントだと思って、異常が発生した時、それを使って外と通信することができる。私もなるべく早く返答する。